はい、ということで、完成、無事に貼ることができました。ね。とりあえず半分。ですね。片側だけで、予想通りなんですけど、まあ、ここから、この、後ろの半分ぐらいまでは、こういうふうに持ってこれてるので、まあ、可能かなと。このやり方も可能かなとは思います。ただ、磁石がですね、こう、表と裏に1個ずつつけないと、ちょっと1個だけだと弱かったです。はい。で、この磁石ね、ちょっと弱点があって、非常に脆いので、こんな風に、折れたりするんですよね。折れたりして、ちょっと使い物にならないものも出てきてしまいました。なので、ちょっと脆いですね。はい。ですけど、まあ、結構安い磁石なので、まあ、これに関してはもうちょっと検討の余地ありっていうのが正直なところかなというふうには思ってます。はい。ただまあ、できなくはないという形です。はい。なので、まあ、いいんじゃないかなという形です。ただ、そんなに強くないので、やっぱこう、ちょっとピッてやるとすぐ取れます。はい。すぐ取れるっていうか、結構脆いです。だから、プシュッと、ほら。こんな感じになっちゃうんで、これはね、ちょっと検討します。やっぱ布が重すぎるというのが弱点としてあるかなーっていうところですね。なので、このマジ、磁石っていうのもありだとは思うんですけど、布をもっと軽いものにして、この窓のサイズ感に合わせたものにしてあげないと、こんな風に脆いというので、これはちょっと、検討の余地ありかなと思います。ただ、このタープ布ね、僕の予想ではもう一個ね、素敵な使い方があるので、ちょっとそれ試してみたいと思います。はい。はい。ということで、見ていただいたかと思うんですけど、見事、ダメでした。本当はね、ここに、こう、サイドに、こう、タープ的なね、感じにして、カーサイドタープを、こう、磁石でできれば最高じゃんって思ったんですけど、道具とか何もいらずね、こう、両サイドにね、こうやって持ってこれたら、最高じゃんって思ったんですけど、やっぱ強度がダメっすね。なので、まあでもまあ正直このね、この扉上に上げてるだけでもここは日よけになるので、まあここでキャンプというかこの下でね、こういろいろこうセッティングをしてやる分にはそんなでもないのかなっていう気もしますね。なのでまあ ちょっとこの布はね、なんか、ちょっと、使い道を考えるしかないかなっていう。まあ、もしくは、この、結局、この車に、この貼る、ここですよね。ここに、をどういう風に持ってくるかで、なんとかなるのかなっていう感じも、せんでもないので、まあ、この布自体は何かに使えるのかなっていうね。何かしらに使えるんじゃないかなっていう感じはしてますので、ちょっとこの布の使い方考えないといけないなっていう。感じですね。まあ、素直にね、既製品買った方が早いんですけど、既製品買った方が早い。安いんでね、この布とかの方がね。まあ、でも今日は、この、サイジングというかね、実際どんな感じで、このグッズ、例えばこのマットもそうだし、こういうコンテナもそうだし、まあ、ああいう、ここにフリースペースができるっていうことも分かったし、で、まあ非常に、今後ね、やる分にはいいのかな。で、これはね、机なんですけど、まだ開けてないんで、この机が、このサイズ感でしょう。ほんで、折りたたみ椅子をまだ買ってないので、折りたたみチェアが多分一つ来るので、まあでもそれも多分ここに挟めるんじゃないかなっていう感じはしてますね。
こんだけスペースがあるんで、正直どうにでもなるかなっていう感じがしてます。はい。なので、まあ、車中泊問題なさそうっすね。うん。あとはちょっとギアを揃えて。っていうのと、目隠しですね。この窓の目隠しをどうするかっていうのを考える。っていうところかな。うん。まあ、それぐらいだと思います。なので、まあ、まあまあ、今の状態でもね、別にキャンプっていうか、外で飯食ったりしなければ、普通に車で寝れることはもう分かったので、まあ、十分ちゃ十分かなっていう感じですね。まあ、今後ちょいちょい、この辺を、こうね、バージョンアップしていければなというところです。ということで、桜見に行こうぜ。疲れた。はい、ということでですね、まあ桜ちょっと見てきました。まあ、平日なんでね、人はまあほとんどいないんですけど、まあもうこういうとこに来るのももう今日が最後かもしれないですね。なかなか、まあでもまあ僕がいるところって、こういう自然が多いところって人いないですからね。まあ気をつければってことだとは思いますけど、まあ全国的にね。まあ、自粛というような感じになってますから、まあ、ぜひ、ウイルスに気をつけて、今後も過ごしていくためにはですね、まあ、こういうとこにはもう来れないのかなという感じでございます。はい。まあ、宮崎でも結構ね、出てきてますからね。うん。ってことで、まあ、今後はですね、この BGLL のチャンネルの方でも、まあ、ご飯を炊く練習をする動画とか、まあプロレスのね、話中心でずっとやってきたんですけど、まあプロレス以外のこともちょっとずつ入ってくるかなと今後ですね、っていう感じになると思います。なのでまあ僕と一緒にそういうのを楽しんでもらえるっていう方はですね、ぜひ一緒に見続けていただければなと
はい、いうふうに思います。まあ皆さんが見てくれているので、まあ僕も動画を上げることができるというような感じかなというところでございます。うん。なのでね、まあ冒頭の動画の部分でも言ったかもしれないですけど、まあ現状結構辛い思いとかね、されてる方もいるかとは思います。はい。なんですけどね、ここを乗り越えて、またプロレスね、とか、プロレスじゃなくても、何かでね、皆さんに会えるような機会があれば、ご挨拶させていただければなというふうには思っておりますので、はい、ぜひ、よろしくお願いいたします。というか、その日まで、一緒に、乗り越えていきましょう。まあね、いつか、その、なんていうんですかね、この騒動が収まるのは、いつになるのか、わかりません。なので、また、長い目で見てですね、過ごしていくって感じになるのかなと。何度も言ってしまいますが、まさしく、トランキーロー、焦んなよ、ということをですね、心に言い聞かせて、まあでもお家でできる楽しいことっていうのもきっとあるはずだし、見つけられると思うので、まあぜひ皆さんそういったものを見つけてですね、楽しんでいただければなというふうに思います。まあちょっと僕も鉄の意志で本当は糖質制限をちょっとかけないといけないんですけど、やっぱほら、ご飯を炊く練習しないといけないじゃん。ってことは、糖質を取らないといけないってことになっちゃうんで。まあその取り方はね、いろいろ考えますけど、まあ炊き込みご飯の素とかね、いろいろ調べてたらね、めっちゃすげえ面白いのいっぱいあるんだなっていうことに気づいてしまったもので、まあ今後炊き込みご飯のシリーズが、ご飯を炊く動画というシリーズがいっぱい出てくるかもしれませんけど、まあそれはそれでアミーゴたち、ぜひ楽しんでいただければなというふうに思います。キーズたちも宿題たくさん出てるかもしれないから宿題やるのもそうだし、そういう料理をね、パハさんと一緒に勉強するっていうのも一つ手かもしんないよ。キッズたちがご飯を作ってお父さんやお母さんに食べさせてあげる。きっとお父さんやお母さんたちは喜んじゃうだろうな。めっちゃハッピーになれると思うから、美味しいご飯作っていくのもありだと思いますよ。うん。まあそういう機会があればね、ぜひキッズたち一緒に、俺と一緒にご飯炊こうぜ。ということで、まあ皆さん、まだまだ PGLL はバンバン動画上げていきますから、プロレスのことも、プロレスの、じゃないことも上がってくるかもしれないですけどね。まあ、ぜひ一緒に、これからもよろしくお願いしますということで。それでは皆さんまたお会いしましょう。アスタルエゴ。アディオス。